ウマ娘とパワプロさん、ついに和解を果たす。平和が一番やね。ええんかこれ。今作パワフェスゴミすぎてくさもうサイゲに半券売れよ。サイゲからチューチューうまいか。これも歴史の教科書に載るやろ。近年作品特有の完全再現した結果がこれ。もう馬も落ち目やからな、コナミも脅威じゃなくなったんやろ。こんなんで釣られるのか。前から東京ドームに広告出してるやろ。スマホのプロス PS でも出てくるわ。サイゲは40億払ったのかよ。 W ちゃんと馬娘の画像切り替わるのか。個別承諾じゃなくて広告出すときにこういう使われ方される可能性もありますって規約あるのかな。これは伝説の掛け布。球場広告なだけで何も関係ないぞ。球場広告ってコナミが再現して欲しかったら金出せよなって電話かけてくるんだっけ。ゲーム内広告見てこれしようってなるんか。なんかすげえな、よそのゲームの広告出るのか。ご視聴ありがとうございました。